どうもこんにちは、芸人男塾を見てくれてるお子さん方、ちゃんと宿題をやったかね。先に宿題をやってから芸人男塾を見るようにしてください。あ、すいません、私申し遅れました。高倉健のモノマネ芸人の宿題ちゃんとやった高倉健です。お願いします。なんて冗談です。タレンチ小畑です。お願いしますね。今回ですね、インスタントラーメン企画第2弾ということでして、また新しい料理を考えてほしいということで私考えてまいりましたので、ちょっと前回がですね、再生回数が非常に伸びが悪かったので、今回必死に考えてきました。今回使うのがですね、なんとこの札幌一番醤油味とこちらのご飯、こちらを2つ掛け合わせてですね、なんとあんかけチャーハンを作っていこうと思います。この2つがどう混ざってなるのみたいなね、ご意見もあると思うんですけども、早速ではね、お時間もあれですので、料理の方作っちゃおっかなって思っちゃおっかな。どこから悩んでんねん。さ、ということで作ることに決めましたので作っていきたいと思います。まずですね、この札幌一番とこのあったかご飯でですね、このチャーハンをまず作っていきたいと思います。まずここで大事なポイント1は、この札幌一番砕いちゃってください。もうこれはバキバキに砕いて米と絡まるようにですね、まあそば飯に近いような形でチャーハンを作っていきます。ですので、まずはですね、思い思いね、何か辛かったことなど思い出してね、砕いていってください。僕の場合はですね、やっぱこれ何でしょうか、同居人の植木くんが最近やたらと家に女を連れてくる、そう、そんなのを思いながら砕いてください。さあ、砕き終わりました。じゃあこちらの方ですね、ご飯としっかりと炒めていきたいと思います。それでですね、ポイントはこちらの中の粉末スープですね、こちらをあんかけの元にしていきますので、それは、取っといてください。こちらですね、取っといてください。それではこちら火にかけてチャーハン作っていきます。ではチャーハン作ってまいります。こちらにこの札幌一番も入れていきます。そして卵も混ぜていくと、これはシンプルなチャーハンを作る要領ですね。ここはしっかりと絡めていってください。はい、では次にあんを作っていきたいと思います。お水と醤油、ちょっとみりんなんかも入れちゃって、ここでこちらの粉末スープ入れていきたいと思います。スパイスもね、入れちゃいます。ちょっとね、味を見ていきます。あ、美味しい。じゃあ片栗粉入れて最後とろみをつけていきます。
はい、それではあんが完成しました。こちらとろみのあるあんができております。ではこちらをチャーハンにかけていって完成です。できました。こちら完成品、正直見た目は最悪です。僕もやってみてびっくりしました。でも味には自信がありますから、皆さんちょっと食べてから判断してください。しっかりこうあんと絡めてね、いただいてみたいと思います。多分このインスタント麺のパリパリがあんに絡まってね、ちょっと片焼きそばみたいな感じになるとは思うんですよ。だから結局それがちょうどよくうまく絡まると思うんで、ちょっといただいてみます。いただきます。うまい。これはうまいぞ。いや男多分これ全員好きですね。いや男全員好きやわこれ。どれぐらい男が好きかというと、これもあの星野秋のおっぱいぐらい男好きですねこれ。いや星野秋とおっぱいぐらい好きやな男が。それぐらい男が好きなチャーハンですこれ。んでこのインスタント麺の食感が効いてる、食感がね非常に効いてるんですよ。これどれぐらい効いてるかというと、あの記者会見の時の野々村議員ぐらい効いてますこれ。これ非常に効いてます。うまい。これぜひまたこれ同居人にね食べさせて、みんなでパーティーしたいと思います。以上タレンチ小畑のインスタントラーメン企画でした。